はい、今日紹介するアイテムはこちら。はい、こちらになります。まずはこちら、サイズ見てくださいね。ステンレス食器のプレート 7.5 センチと茶こし75号です。こちらの茶こし1個、はい、大人のおままごとボックスですね。こちらちょっといろいろセットしてあります。これは置いてきます。はい、じゃあ組みます。はい、まずは成立のダブルトライアングルで組みます。はい、これで組みます。昨日はこんな感じで置いて固形燃料を使ってました。でこれじゃなし、これでサイズ合うんじゃないかなと思って買ってみました。こんな感じに使えます。焚き火台になります。どうだ、思ったより不格好かもしれないけど、ちょっと今回強引に詰め込んでみました。理想系やね。どうだ、炭焼きバージョン。これが一番ベストな気がします。このクリーム缶のアルコールストーブ、これなんかはこの方がしっくりくるような気がします。一回これちょっと炊いてみたいな。炊いてみようかな。やってみたいと思います。バーナー五徳、を火力は何？火力は本当はアルコールストーブかそういう風やけど、焚き火台にしたの。これでちょっとちっちゃい木を燃やそうと。そう茶こし